竹馬の友の原話は、温かな友情ではなく、勝者の見下しでした。今の日本語では、幼い頃からの親しい友人を表します。ところが真女に残る関音と陰公の関係は、もっと冷たいものでした。闘神で二人は、名声と政治的立場を競います。陰公が北伐に失敗して失脚すると、関音は幼い頃の竹馬を持ち出しました。你还记得吗？陰公はいつも自分が捨てた竹馬を拾っていた。関音が語ったのは友情の証ではなく、昔から自分の方が上だったという格付けです。合成。意味が温かく変わりました。けれど原話には戻れなくなった二人の距離が残ります。已经回不去了。